ieri.早いな、見つけんの早いな、ちょっと見つけんの早すぎるやろ、お前ら。なんでそんな早いや、そんな速攻で見つけてんだよ。見たね、えらいことされた。ごめんね、された。もう。これで釣っていくわ、これで。これで釣っていく。ああ、109位やん。もう惜しいやん。ピック、ちょっとピック。ピック、ピック。ピック。飽きたとか言うな。飽きたとか言うな。やめはあくまでもね、あれっすよ、あの、配信出ないっすよ。すごくない？1分で5人釣れてるぞ。ちょっとピック集めろ、ピック。ねえ。いよいよデビューですか？どういうこと？このサムネを見て釣られた春休みキッズたち、グッチャー！やばない？1分あたり3人集まるぞ。これやばない？ちょ、名前でこんなに変わるもんなの？すげえな、名前って。名前ってすげえな。だって、トモさんのライブが今10位やからな。あの、おすすめの10位にトモさん。やばない？この時間帯。この時間帯のフワッチやばない？ねえ、10位にトモさん。トモさん10位やぞ、お前ら。やばない？何でもいいのかも、ね、お前らは。面しかおれへん。マジで。まあ、そのうち集まってくるよ。そのうち集まってきたやつだけでも釣ってよ。もう、オナニーしようと思ったのに。はずきちゃんでオナニーしようと思ったのに、デリヘル嬢のはずきちゃんでオナニーしようと思ったのに、もう。ね、3分で9人、だから1分で3人は絶対来るだろ、これ。そう、シコシコしに来たアホね、どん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 ね、ラーメンとチャーハン、毎日ラーメンとチャーハンなのかよ。ね、日曜の朝から、ね、こんな生配信見てオナニーしようと思った、春休みキッズたち、グッチョイス。残念でした。残念でした。バカじゃねえの。4分で12人来るんだけど。4分あったら2桁取れるんだけど、閲覧。ねえ、バカじゃねえの。ねえ、春休みキッズたち。春休みキッズたちちょろいな。春休みキッズたちちょろすぎなんですけど。春休みキッズたちはちょろすぎるんですけども。ねえ、キッズたち、でもヒルキーってんの？マジでマジでキッチンの？
また騙されちゃったのか。オナニーしようと思ったら、シコシコしようと思ったら、また騙されちゃったのか。さっきとパジャマ違うから、今回違うかな、今回ハズキちゃんかな、また違ったのか。残念でした。残念でした。バカしかいないね、インターネットなんて。インターネットなんてバカしかいないからね、だからいつまでたってもね、振り込み詐欺とかね、ワンクリ詐欺ってなくならないんだよ。こんなクソクソのね、バカどもしかいないから。クソガキのバカどもしかいないからね。だから、いつまでたってもね、インターネットのね、ワンクリ詐欺とか振り込め詐欺とかなくならないんだよ。お前らみたいなバーカがいるから、バーカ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 バー。残念しょ。大阪みなみインターネット賭博店を摘発。何インターネット賭博なんかあんのマジで、ね、どここれインターネット賭博店マックス。杉本真嗣って誰やろ東心斎橋どこやろわからん。杉本真嗣聞いたことないな。まあ、まあ、あれやな。パクられ役やな。1年前から営業して月に150万円ほどの売り上げ。ねえな、そのもインターネットカジノなんて絶対儲かるわけない。向こうが操作できんのに。普通に考えたらあれだ。でもね、君たちみたいなね、春休みキッズたちは、お金が儲かるかもしんない。いや、ネットカジノだったら嫌になるって、お金が儲かるかもしんないって思って騙されるんだろ、バーカ。バーカ。6分で、22人ってことは 3.5 人やな。もうちょっとで4人、1分で4人ペースやったな。残念やな。まあ、7分で22人か、まあ1分で3人か。まあ、これぐらいのペースを維持してね、いけばね。もうそのうちあれじゃない ?100 人来るんじゃない普通に100人来ちゃう枠になっちゃうんじゃないもうそうなったらね、君たち子さんはもうね、相手にされなくなるんだよ。ね。言うときますけど、君たちはもうね、僕にコメントすら読んでもらえなくなって、相手にされなくなるんだよ。あの、花火投げないと。花火を投げた人だけが、あ、何屋さん、あ、特命の方、花火、ありがとうございます。あ、ありがとうございます。あ、特命の方、大花火、ファンタスティック、ありがとうございます。言われて、ね、君らはもう全く相手にされない時代が来るんですよ。ね。じゃあ、君たちはまたね、仮想の城を探す旅に出ていかないといけなくなるんですよ。わかりますか？わかりましたか？分かってますか本当に、ね。そういうところですよ。そういうところですよ。分かってる？そういうところですよ。まあ、差別じゃない、区別です。お金は高額課金アイテムをくれる人と、ね、くれない人は、きっちり区別していくからな。きっちりと。きれいに線引きしていくから。マジで。ずっとかそだかった。わからんやろ？ねえ、だってなんせ、8分で30人集めれるのよ。8分で30人集めれんのよ、マジで。こうなったら、どんどんいろんな手段を使って、人を集めて、売名していって、ね、いつの間にやら、もう君たちの手の届かない位置にね、行っちゃうんだからね。今のうちを言うとくんだったら、言いたいことがあるんだったら、あ、ともさん、だいぶ下落ちたな。ともさん、さっき10位におったのに、今ね、1、2、3、4、5、6、29位まで落ちた。ともさん29位まで落ちた。せっかく10位まで上がったのに惜しいな。ともさんどうした。ともさん、ともさんすごいな。あれ、こういうのは大事やな。みんな今見て悔しい声なんやろな。デリヘル嬢の葉月ちゃんが出勤準備するんだって。どんな子なんだろう。ワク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 、ポチッとな。ドーン。オナニーしようと思ってデリヘル嬢の出勤準備中の葉月ちゃんの生配信を見ようと思った君たち、
グッドチェイス。バカじゃねえの。バカじゃねえ、騙されてやる。また騙されちゃったね。また騙されちゃったね。残念ながら、またおじさんの枠来ちゃったね。何でおじさんの枠来たよね、君たち。君たちバカなの。バカなのか。バカなのか。ね、やっぱりこういうね、簡単に騙されるやつがいる限り、ね、振り込め詐欺とか、ね、ワンクリ詐欺は一生なくならないわ。マジで。バカなんだもんだって、こいつら。ポチッとなしちゃうんだもん。こんなクソサイトのね、ふわっちのね、あんなサムネ見てね、ポチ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 押してんのよ、この春休みキッズたち。クズキッズたち。春休みクズ引きこもりキッズたち。バイト行け、バイト。お前ら、バカじゃねえよ。11分で39人。バカじゃねえの。バカじゃねえの。どうやろうね、俺、おっちゃんのおかげでね、インターネットのね、ワンクリックのね、詐欺にあったら時のね、対処法みたいなね、ちょっと免疫ついただろう。ね。ね。まだ押してるぞ、バカどもが。バカどもがまだ押し寄せてくるんだけど。全人でした。残念でした。残念でした。あ、ぷいぷいぷい。11分で44人ってことは、1分4人。1分4人計算ですよ。ってことは30分あれば120人いっちゃう、いっちゃうよ。いっちゃうよ。120分いっちゃうよ。バカじゃねえの、おめえら。これ俺リスワン行けんじゃん。今日リスワン行けんじゃん。今リスワンないん俺。今日リスワン行けんじゃん。リスワン。リスワンないん。790。805。マジか、そんなに。そんなに。え、99位で、桃井あちちゃんで805。マジで。取れるわけないやろ、こんなやつら。何ディスワンとか。あ、これ違う。これ昨日のやつや。今日は。あ、まだいけるぞ。99位で376。98位376。97位378。380前後でギリギリ90何位に入れるから、400超えたら80位台。500集めて、500集めたら70位。これはいけるぞ。いけちゃうかもよ、今日。今日、ついにリスワン取ります。おじさん、今日、ついにリスワン取ります。いけんじゃない、マジで。で、イベントの方は、どうなってんの、イベントの方。今、何ポイントかが出ないのが辛いな、今。これ、ポイント分かりゃいいのに、自分で。今、何位なの、おじさん。おじさん、今、何位？おじさんは、今、何位ですか？ 108！ 108、惜しくない。もうちょっとね。もうちょっと、ピック集めたら、ね。ピック集めたら、ね。ランキング入っちゃうよ。さあ、次はどんな画像で釣ろうかな。どんな画像でどんな名前で釣ろうかな。ちょっと女の子の名前にしといて、な。ちょっと、なんかこう、ちょっと生々しい画像にしといたら、ね。クソバカども集まってくるんだから。ああ春休みキッズたちが。バカが。花火よこせ、花火。あ、ナイス増えてんじゃない？増えてる？増えた？増えてない？まあいいや。13個あるやつね、うん。こうやってね、どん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 ね、閲覧上げてってね、ランキング入っちゃうと、もう君たちともう会えなくなるから。うん、もう君たち、あ、誰だったっけ？あれ、誰だったっけ？あれ？いつも花火くれる人じゃないな。あれ、誰だったっけ？うん、いつも花火くれる人の名前しかも覚えないから、ね。いつも花火をくれる人だけ、ね、相手をするから。あれ、君たち誰だったっけ？あれ、誰だったっけ？ああ、ナイスです。え？そうなっていくのよ。ね。それが生配信だから。
それが生配信だから。YouTube じゃないんだから。これ生なんだから。これリアルタイムよ。わかってる、ね、今だからナイスを減らしたバカな一人、ね、戻しといてちゃんと、うん。いちいち減らさなくていいから、そう、ねうん。見てんだからちゃんと。生配信よ、これ。ね、ニコ生、ニコ動じゃないの。YouTube じゃないの。これ生ライブ。二人も減らせない。なんで二つも減んねん。おかしいやろ、お前ら。減らさんでええ、言うとるやろ。また戻しとけよ。ね。まあ、15分で50超えてるけど、100はちょっとしんどいな。いつも後半ペースダウンすんのよ。うん、後半ね、うん。後半伸びないのよ。でもこれを10回繰り返せば、ね、リスワのランキングに入れるってことだろ。うん、そのうち、大手なっちゃうよ、マジで。そのうちね。うん。だってもう顔出ししてるし、ね。トークはね、こう、スーパースペシャル、デリシャス、ゴージャス、ね。トロピカルトークなんだから、ね。そんなもん人気になるに決まってんじゃん。うん、え、俺のこと知らんかった？え、君誰？みたいな。え、もう配信10年ぐらいやってるけど、君誰？みたいな。うん、俺、レジェンドなんだけど、適当なこと言っといて。配信界のレジェンドなんだけど、金梅とうなちゃん俺が育てた的なこと言うといたら、ね。まあ、はったりでも何でもいいんだよ。ハリアスミンキッズたちなんか、ね。あ、そうなんだ。この人すげえんだ。つって。ちょっと今、サボっててかそってるけど、つって。ね。じゃあ、あ、この人に花火投げなくちゃみたいな。それだけで、ね、これからはやっていける、ね。そういう時代、ね。俺はそんな人間になりたい。俺はそんな人間だ。17分で62人か。ちょっとかなりペースダウンしたな。まあ、でも、1分あたり3人のペースは超えてるから、うん、このまま行くと、ね、100人いけるよ、100人。100人頑張れ、100人。まあ、20分までに、そうさな、80人ぐらい超えてたら、まあ、ワンチャンあるかな。ワンチャン。ワンチャンあるかな、ワンチャン。あと3分で、あと3分で18人。あ、もう無理か。無理やな。ワンチャンないな。ノーチャンやな、これ。まあ、人数も、まあ、ある程度人数来たから、あとは、ね、ノー花火を阻止しろ、ノー花火を。ね、ノー花火を阻止してください。同時閲覧増えないな、もうどうでもいいわ。どうせ春休みキッズたち。春休みキッズたちは金ないんだからね。金ないんだから数だけ協力したらいいんだよ、春休みキッズたちは。ね、だから無料のアイテムとね、ナイスだけ押したら、もうとっとと消え失せろ。ね、春休みキッズたちは、とっととね、女の子の枠行ってください。ね、どうせ女の子の生足みたいんだろ、お前ら。お前らバカだから。てめえらバカだから。ね、生配信でそんなの見れると思うなよ、バカ。ね、はい、FC2 行けよ、FC2。あ、エロ動画行ってこい、エロ動画。うちのエロ動画教えようか、言われる。ね、freeelomovies1.fc2.com。ね、童貞キッズ様が。このクソ童貞にキッズ様が。いつまでチンコいじってんだよ。チンコいじって、生きりたったチンコいじりながら、おじさんの枠見に来るなよ。うん、残念だったな。あはははは。枠に来るのはいいけど、ね、その汚いチンコを手から離せよ。いつまで握っとんねん。あおか、お前ら。ね、その、ね、チンコの握ってる手を離して、ね、無料アイテムとを置いて、ね、レスボタンを押して、それからね、はい、回れ右。ね、FC ついてください。無料エロ動画でね、検索。うんね、19分で63人。かなり落ちたな、ペース。やばいな。やばいな。20分でやっぱ80ないから無理やな。うん、ワンチャンない、ノーチャンやな。残念ながら。残念ながら。ちょ、こんな簡単なことになんで今まで気づかなかったの？なんでこんな簡単なことに今まで気づかなかったの？名前を変えて画像を変えるだけで人を集めれる。こんな簡単なことになぜ今まで気づかなかったんですか？っていうか、なぜ知っててやらなかったんですか？なぜ今なんですか？もう遅くないですか？やばくないですか？もう今までフルで出し切った後で、ね、もう最後の手段でこっち使うの逆じゃないですか？さっきこっちしてから人集まってからね、キャラ固定してね、おじさんやったらよかったのに。おかしいよ。逆だろ、すごく。言い方間違ってるやろ。
残り10分切ったけど合計66。3.3 人ペース。ギリギリ100届けへんな、これ。ちょ、ペースダウンしてる分100届けへんな。ちょっとお前らタヌキに貼ってこいよ、タヌキに。ね、タヌキもキツネもね、何でも貼ってこいよ。ね。ちょっと22分ぐらいで70超えとかんと、ちょっと、マジやばいだろ。やばいな、これ。これやばいな。8分で30人。きついな。やばない。ちょっともっと URL 貼り付けてこいよ、あっちこっち。君らが宣伝しないといつ、誰が宣伝するんだよ。ね、配信っていうのは、ね、配信者が、すべての主導権を握ってるんじゃなくて、コメントが主導権を握ってんのよ。すべてはコメント次第なのよ。わかりますか？ね。デリシャスコメントが流れないと、ね、どんな配信者でもね、腐ってしまうんですよ。わかりますか？それが金梅であろうと、ね、深夜町であろうと、うなちゃんマンであろうと、ね、コメントが、ね、コメントがゴージャスじゃないとね、ダメなんですよ。わかります、ね、広告宣伝費がかかる。なんでやねん。なんでそんなとこに広告宣伝費がかかる。お前ら業界の闇か。配信業界の闇か、お前らは。70までは行ったけどな。ちょっとおしな、さっきの枠って何人やったんやろ。さっきの枠が63人。上がってるやん。23人、63人。で、今現状この枠が70人。上がってきてるやん。次枠もうちょっといいのにして、ね、名前も変えて、ね、サムネも変えたら、ね、完璧でしょ。JK の制服着せて、生足出して、今時のキラキラネームの女の子の名前にして、なんとか JK のライブとかしただけで、アホな春休みキッズで違う、ドゥブーッと騙されて集まってきて、ね、制服ないねん。ちょ、コスプレ送って。コスプレ送ってちょうだい。75人来たよ。75人も集まっちゃったよ。俺、トモさんのレベルまで追いついたんじゃん。トモさんのレベルまで近寄ってきたんじゃん。トモさん今ない。トモさん今ない、トモさん。トモさんは今、何にいますか。あれ、配信やめちゃってる、トモさん。もうやめたん？もう、なんだよ、トモさん。なんでいないんだよ。トモさんが5位とかに思ったらびっくりするけどな。さすがにおらんな。ジャックナイフ頑張っとんな、ジャックナイフ。なんか3列目ぐらいまで来るようになってん。あ、トモさん上におるぞ。トモさんおるぞ。トモさん今22人見てて、1、2、3、4、5、6列目。ってことは20、21、22、23位。トモさん23位22人。トモさんすげえな、トモさん。トモさんすごくない？俺トモさん目指すわ。俺トモさん目指すわ、トモさん。おトモさん目指そうぜ、マジで。ね、あと5分で20人はもうきついだろ、これ100人は。80いったけど。80超えたぞ。春休みキッズたち80超え、お前らどんだけ女にしとんねん。頭おかしいんか。バイト行けよ、お前ら。もう12時、昼回るぞ、お前ら。なあ。バイト面接行けよ、とっとと。電話して。日曜日のこんな時間に。バカじゃねえの、てめえら。あ？あ？あんだって？日曜日の真昼間から生配信なんか見て、することねえのかよ、春休みキッズたち。バーカ。この童貞野郎が、このスペシャル女ニストどもが。気持ち悪い。騙されちゃったの。
騙されてね。チョップガンに騙されちゃったの。じゃねえしょ。ね、君たちはもうね、無料アイテムを置いて、ね、ナイスを置いて、ね、出て行けばいいんだよ。次探しに行け。どうせね、面白いコメントも書けないんだろ、おめえら。あ、そうか、お友達ねえか、遊びにも行けない。あ、ごめんごめん。ごめんごめん、遊び相手いなかったんだね。ごめんごめん、おじさんが相手してあげようか。ね、おじさんが。あ、君らよそと行かないんだろ。ね、おじさんがお花火もらって、ね、その分でジャグラーうちに行ってあげようか。あ、あ、インターネットカジノでね、お金なくすぐらいだったら、おじさんが代わりにね、5000円分のジャグラー売ってあげて、その分買ったらね、アイテムくれた人にね、DM で連絡くれたらね、Amazon ギフトで返してやるから。お金増えるぞ、マジで。やったね、夏、春休みキッズたち。あ、お小遣い増やす作戦するか、春休みキッズたち。あ、87まで行ったぞ。87まで行ったぞ。あと13人、あと12人。あと3分で12人。1分あたり4人集めて100行くぞ。ああ春休みキッズたち。おい、お前ら、春休みキッズたち。ああ外も行けない春休みキッズたち。ねえ、おじさんが代わりにジャグラー打って、ね、お金増やしてやろうか。ああ大花火投げろ、大花火。ね、大花火を投げたら、ね、投げた分だけ、ね、おじさんがジャグラー打ってやるから、それで増えた分はお前らにくれてやるから。あーあーね、大花火、投げてごらん、大花火。ね、どうせ、君たちがお金使うって、ね、ワンクリ詐欺か、ね、あと振り込み詐欺で騙されて、ね、そんなことにしかお前らお金の使い道ないんだろ？ね、おじさんが有効活用しちゃうよ、有効活用してあげちゃうよ、君たちに代わって。残念しょ。90人の春休みキッズたち、残念、騙されまた騙されちゃったね。プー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 。そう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 、ママンの財布から、ママンの財布からちょろちょろっと5000冊か1万冊ちょろちょろっと持っといて、うん、ね、うん、それで、コンビニ行って、ポイント買って、ね、課金して、ね、おじさんに花火、お花火、ね。じゃあ、君たちに Amazon ギフトで帰ってくるかもしれん。ね、5000円の花火、大花火が、10万円の Amazon ギフトで帰ってきちゃうかもしれないよ。ああ、やっちゃうよ、残り2分だよ。頑張って。90人の春休みキッズたち騙されちゃう、また騙されちゃったね。プープープー、残念しょ。君たちはね、もう分かった、もうお金もないんだろ、ね、ママの財布からもお金も取れないんだろ、もう使いすぎてバレちゃって財布隠されちゃったんだろ。じゃあ君たちはね、無料のアイテムをね、匿名でいいからそっと置いてね、左、こっちの下のボタン、ナイスボタン、右下のナイスボタンを押して、ね、エロ動画探しに行けよ、さっさと。ね、ちょっと、おい、春休みキッズたち、騙されちゃった春休みキッズたち？ねえねえ、聞いてる聞いてる？また騙されちゃったの？また騙され、ピッカです。お、ナイスボタン、2回押したらあかんやろ。あっか、お前。ねえ。ねえ、ピックアッサー、あと1分、あと1分、あと6人、あと6人、あと6人、ちょっと頑張れよ、春休みキッズたち、あと4人、あと4人、あと4人、もうちょっともう1分切ってるから、1分切ってるから、ちょ、マジマジ、春休みキッズたち、頑張って、頑張って、ね、はずきちゃんって誰？誰でちゅか？デリヘル出勤準備中、誰？はずきちゃんって誰なのかしら？残念しょ、また騙されちゃったね。また騙されちゃった。100は無理か。ああ、楽しい。まあね、これぐらいは集まるってことよ、だから。ああ、ちょっと次役また考え、あと3人やったな。残念。残念でした。次、誰ちゃんにしようかな。